おっと、開成団宮の話をしておったのに、すっかり祭りに見とれとったぞ。どうじゃこの景色。この見事な大地は地球から人間へのプレゼントじゃ。何を作ってるのかな。お芋だよ。すごいね。日当たりが良くて暖かい潮風が吹くこの辺りでは、ビワやポンカンもよく育つんじゃ。あー、食べたいな。買い物ならキラメッセの楽市じゃな。すごい、いろいろあるね。これらも全部海と大地の恵み、室戸ジオパークの恵みじゃ。室戸で採れた新鮮な野菜や果物、また水揚げされたばかりの鮮魚など豊富に取り揃えた直販所です。さつまいも、スイカ、ビワはじめ柑橘類を豊富に販売しております。室戸の農産物は暖かい黒潮の風を受けて美味しく育ち、種類の方も多いです。ところで博士、さっき平川の観光案内所で平川は炭焼きで栄えた町って聞いたんですけど。うん、室戸一帯は厳しい自然の中で育ったウバメガシの森が多く、この菓子を焼くと備長炭という高級な炭ができるんじゃ。つまり室戸の炭は自然と人間の合作ということじゃな。今も平川には37箇所も炭焼き窯があって、炭焼き体験もできるんじゃ。炭が見直されているからいい体験になるぞ。でも大変そう。大変さを知るのが大切なんじゃ。はい。博士、これもエコですよね。うん、高知県で初めて動いた風力発電の施設じゃ。室戸は風が強いから設計した人も苦労したらしい。だけど岬の風景に似合っていますよね。そうじゃな。博士、あのゴロゴロした大きな岩は何ですか？あれは枕状溶岩といって、海の底で噴火してできた溶岩なんじゃ。海の中なら溶岩は丸くなっていくつも重なるんじゃよ。この近くに海底火山があるんですか？おいおい、噴火は大昔に深い海で起こったんじゃ。そして噴火の後の地殻変動で姿を現したんじゃよ。